こんにちは、竹です。竹のスイーツ万有記です、スイーツ男子の竹がスイーツを食べまくる動画です、今日は、アトリエノアの、Lロールです。こんな感じですね。まあちょっと中開けますね。おお、すごいですね。なんか L ロールの書いては説明書いてますね。北海道のこれなんていうのかな、なんとか地域の生クリームを羽のようにふわふわにスフレ状に巻き込み、素材の製法にこだわったロールケーキらしいです。めっちゃうまそうっすよ。中はこんな感じになってますね。こんな感じですね。結構おぶね、クリームたっぷり系ですね。そんなにねじり込んでない感じですね。まあ堂島ロールまではいかないですけど、結構生クリームが多そうなやつですね。早速、めっちゃうまそうっすね。ここのね、アトリエノアのやつはね、結構美味しいんすよ。今度またシュークリームを紹介するんですけど、シュークリーム抜群っすよ。抜群に美味しいです。僕的にはナンバーワンシュークリームなんですけど、そしたら切りますね。とりあえず薄く切っとくか。さすが丸ごと食うとね、ちょっとあれなんで、ちょっと汚らしいんで。おお、結構いい感じっすよ。こんな感じっすね。結構中のクリームが、あれ、なんかちょっと生クリームだけじゃんし、なんかちょっと入ってるんかな。ちょっとこう中心ちょっと色ちゃいますね、なんかね。では早速いただきます。あー、これね、生地がめっちゃうまいっす。すごい卵の味しますね。んで、生クリーム自体はそんなに甘みが抑えられてるんで、結構大人の味っすね。大人のロールケーキって感じですね。あ、これ結構美味しいっすわ。なんか前なんかよそのところで食べた米粉パンに似てますね。米粉で作ったロールケーキ似てますわ、生地が。ただ、見てわかるように色が半端なく黄色いんですよ。結構卵とか入ってんちゃいますかね。めっちゃ美味しいですね、なんか。で、あ、ん？何これ、生クリームの中の方にちょびっとカスタード入れてますわ。ちょっと粋っすね。要は全部生クリームだし、ちょびっとだけカスタードが入ってましたね。あ、でもめっちゃ美味しいです。これはこれでもコスパ高いですね。まだ今度、僕的にナンバーワンシュークリームをまた紹介しますんで。では、そしたら、竹のスイーツ万有記でした。